今度は3本針から2本針にしてみました。餌取りだらけです。多分ないと思うんですけどね。でもあのスナック不思議なスナックだね。そうなんですよ。どうして結構忘れなくてさ、売ってるんですよ。はい。あれもヤフオクで安く出してくれてる人がいて、あ、そうなんだ。そこから買ってるんですよ。針ももう230本とかそれで1000円ぐらい。それで1000円ぐらいです。釣り道具屋の針買えないですよ、高くて。高いからね。13本入りで400円とか。もうダメだと。だからもうそのヤフオクの針ばっか使ってます。ああ、黄色。いや、ピンクもあります。金、今持ってるのが金と黒とピンクとで、あと各種サイズと、あと冬の鬼カサゴ用にムツ針も買いましたでもうイサキのシーズン入ってて、先週がすごかったみたいですよ泣いてたらどうしてるのか、本当にありがとう。まだそんなのなんか昨日ぐらいからだんだん落ち出してきちゃったみたいで、もうほんとこればっかしは博打ですよね。でも先週もあんまり天気良くなかったから、初島の方もなんか落ち着いてきたみたいで。そうなんだ。いや、もうそろそろ終わりか。数は釣れてるんですけどね。こんなんじゃ別にね。でもあっちの子でかいんですけど、油がこっちと乗り方が違うんで、
ほんと真鶴のここのやつは脂が乗ってるんで、もうあれを求めてくるんですけど、前回さばいたのすごかったもん。これは前回よりも苦戦を強いられそうですよ。いやもうずーっと今もう自分はもうずっと8使ってて、あんまダメだったら移動もするって言ってました。そしたら入れ替えなきゃ連絡つかない。最高がウリボーが4。高部だと、伊崎と高部だと思うんだけど、今日は先狙い。あれそれ鱗取って切れ込み入れてそのまま塩焼き、塩振って、そうすると高部はめちゃくちゃうまい。これだけだったら一応高部も高級魚です。何でした？イサキ？でかかった？来ました。来た来た。お、外れた？嘘やん。嘘だろ。
外れちゃった。アジじゃねえかな。下から8。下から8。多分今のアジっぽいっすね。多分口切れしたか。森山さんも今来て手元でイサキがバレて食い込みが浅いみたいですね。